距離あります。Ito yung laban ni undefeated Pinoy prospect Kenneth Lover kanina sa bansang Kyrgyzstan. Nakalaban niya ang pambato ng Argentina na si Luciano Baldor para sa 10 rounds na suntukan. Sa laban, pinahanga ni Lover ang mga fans ng paluhudin niya ang kalaban gamit ang isang right straight. Panoorin natin ang highlights ng bakbakan. 中村ヘディがこの試合をさばきます。さあ試合が始まりました。勢力で突っ込んできます。早いですね。さあと中に入り込んでいきます。下からね行くのはいいですよね。はい。確かにパキャオにね動き。昴生さんでしたか。もちろんこうやって入っていく戦い方、いろんな部分が見てるというようなことをおっしゃってたかと思いますけれども。そうなんですね。動きの一つ一つというのか、はい、ケネスレバのこの良さはやっぱりこの1ラウンド目から身長差関係なくどんどんいくっていうこの気持ちですよね。こういう戦い方でパキャオ大好きっていうファンの皆様大勢いるわけですからね。倒しに行くそういうことを見ている人が感じ取ることができる選手です。ケネスラバ空振りした時のなんかこう様も似てますよね。やっぱりパッキャオですね。憧れの選手だけあります。もう本当に VTR とかずっと何回も見たんでしょうね。ストレートボディ間違えましたけど、ストレートボディめちゃくちゃいいですよね。やっぱ大きいんでね、下げたいんでね。この位置取りもいいんですよね。もうすでにお腹が胸ですもんね。本当ですね。パンチは上に向かって打つような感じですね。中に入り込んでいきます。これをかわします。足がそこそこあると言っていいでしょう。長い足。ただこのケネス・ラバー選手の前足の位置にちょっと注目してほしいです。もうすでにいい位置取ってるんですよね。相手の前の足の外側にね、自分の足を置いているようなところがあるかと思います。これ今そうですね。ちょっと言い方ですけどいい動きですね。今度フェイントか上に来ました。縮めたのがね、うまいですよね。はい。今度アッパーカットです。展開が一番滑ったですね。アルドがカウンターを取ろうとしたんですが、うまくはヒットしていません。さすがにこれは届きませんでした。このところ3連勝中のルシアーノ・バルド、21勝4敗といういい戦績なんですが、ランキングも14位。ただ KO 数が1つなんですよね。1 KO 勝利です。ルシアーノ・バルド。逆を言ったら判定でずっと勝ってこれるというポイントを取れる良さがあるんですよ。なるほど。この飛び込んでくるラバーの距離をもうそろそろ自分の中に取り込んだのかもしれません。あれで届くんですね、ボディまでね。この一戦はキルギスの選手が出ていませんので、非常にセコンドの声がもうそうですね、随分とよく入っています。これ今グローブで止めたかもしれません。その本家本元のパッキャオはですね、アントニオ・マリガリートと180センチの選手と戦ってスーパーウェルターのタイトルを取ってるんです。ですから目指すヒーローはこの辺の身長差は、ちゃんとタイトルマッチでもものにしてるということが言えます。パッキャオももちろんありますけどね。表記はそうかもしれないです。あ、そうですか。はい、僕とちょいくらい大きかったんで168、9、8くらい大きさになるほど、その2センチが大きな試合。左がいきます。ガンガンいきます。自分が打っての中で相手が打ってきたところにカウンターの左当てましたね。左が遠く離れました。割と昴生さん、バルドは危険を察知するのが早いようですね。ススッと離れますね。はい、その辺はやっぱり嗅覚がありますね。ですからこれだけの戦績を現在保ってるんですよ。21勝4敗です。しかし KO 勝ちは1つ、ランキングは14位です。ただ離れたところから大きく踏み込むこの感じですね。良さでもあるんですけど、これかなりの出力、エネルギー使っているので疲れる動きではありますね。どこまでできるかということになりますが、この試合は10回戦で行われます。だからこその躍動感もあって見てて楽しい、見る人を引きつける良さもありますね。アッパーも振りましたけれども、そこにはいません。ケネスラバー。大樹さんどうですか、この深い間の2人の間の距離は何度かなりそうな感じが出てきていますけど、タイミングよく入ると思うんですよね。そうなってくるとダメージ与えるんですよね、バルド選手に。じゃあそこですよね。ダメージ与えた時はもう持っていくと思うんで、はい、もう手数も止まらないんで。一気にいくでしょうね。一気にいくと思います。ボディ一発当てます。
とは言ってもバルド選手も世界ランカーですからね、こう相手の攻撃を待ってるだけじゃなくてこう攻めたりとか、ちょっと変化が最低でも次のラウンドから見たいですね。そうですね。バルドは今年の3月、これが直近の試合で、地域タイトル WBA フェデラテンというタイトルがあるんですが、それを取っています。おお、逃げちゃいました。今度左アッパー突き上げます。パッキャですもんね、攻め方。さっきの左辺の試合見てて思ったんですけど、昴生さん、プロボクシングって難しいですね。相手ありきですからね。なかなか思うようにはいかないというのがよく分かりましたが、ケネスラはそれでもこうやって飛び込んで多くのファンの気持ちを引きつけていきます。と伸ばしてきましたよね。伸びますね。伸びる。もう踏み込んで後ろ足、左足をもう浮かせて前にやりながらもうケネスラバー選手は左も打ちますからね。それってまさにマニパッキャオがやってたことですよね。そうですね。いわゆるセオリーとは違うんですけど、そこを外れてくる、その先を行くような、ちょっとこう基本通りじゃないんですよね。パッキャオもガードもルーズですし、でもその良さを取り込んでますね。だから相手はね、こう教科書に載ってないような何マロとかもね、入るでしょうね。今の2-1、この入り方いいですね。いい分に入りましたね。長いリーチを伸ばします。お、打ち込んできますか。ルシアーノ・バルド。バルドにしてもこの注目されているケネスラバーをここで叩いておけば自分のランキングも当然上がっていきますでしょう。注目を受けます。ボクシングを始めたきっかけというのはこのケネスラバー、もちろんパッキャオの試合を見たことがきっかけです。そしてその言動、努力の姿勢とか、気持ちの優しいところ、そういったところにも憧れているというケネスラバーです。それだけ心から尊敬してたら山本さん、やっぱり形も握ってきますよね。やっぱり好きな人のものっていうのは、ダンスとかでもそうですけど、ね、映すように真似すると思うので、おのずとこう愛が形に出てるんでしょうね。そういうところありますね。左から左を3つ使いました。あの辺も臨機応変に前がかりでありながら左だけ使うというような動きも見せます。コーナーに入ります。だんだん勢いが今現在は静まりつつあるんでしょうか。昴生さん、このなんかこう静まったところはどう捉えたらいいんでしょう。そうですね。1からこう同じペース、同じ展開が続いているという形ですね。これやっぱり、こういう形であればケネスラバー選手がポイントを取っていることはもう間違いないので、相手が変化を起こしてこないなら自分からどんどん変化を起こせるか、これがいわゆるボクシングの幅ってやつなんです。自分から変化を起こしていく方にファンは集まりがちですよね。そうですね。そういう選手であれば相手が誰でもお客さんを楽しませることができるんですね。さあ、バルトの方は足を使ってかわした。いや、思いとしてはもうずっと一緒なんですけれども、なんかそうさっきと同じになりますけど、違う展開みたいなのを見たいなってずっと欲張っております。こういう展開ではなくて、なんかガラッというね、第2幕というような感じで試合が動くんでしょうか。ルシアーノ・バルド、ポンと一回自分で打っといて、バックステップを結構速いところがあります。もっと飛び乗ってきます。速いんですけれども、詰められるのも結構ラバーがしっかりといきますので、なかなかこの2人の距離っていうのが変わりません。こういう相手って組むと、もうなんていうんですか、調整もいったらしにくいわけじゃないですか。スパーリングと相手だって探すの大変やし、上の相手ってなってるし、だったらスパーリングじゃなくてマスになったりもするし、合わない階級が違うんで、これケネスラバー選手としては、踏み込んででもいいので、こう左のボディストレートをどんどん当てていきたいですよね。左のボディ、上がやっぱり遠くて肩越しでちょっと当てにくいということなら、やっぱりボディ、今の攻撃をどんどん積み重ねたいですね。フェイントかけますが、まだまだ距離あります。どうした左伸ばしましたけども、今まさかの全員不意をつかれましたね。ケネスラバー勝利です。Nanatiling undefeated si Kenneth Lover, panalo via 4th round knockout.